じゃあ神くん今日も行ってきました。お疲れ様です。今日ね、はい、ちょっとやっぱり今日ちょっとしょぼかったんですよ。はい、渋くて。みんなのかどちらのか。今日マジで渋いです。まあどうぞ。今日でもマミちゃんが釣りました。マミちゃんさっきニヤッとしたんです。おサゴシ。サワラではない。サワラはまでは行ってないけど、すごい。世界王がマミちゃんですって。へえ。いや全然立派じゃないですか。じゃあ、はい、これでマミ君今日もお願いします。了解しました。もう釣ってすぐに冷やしてるからな。はい。なんか状態はいいと思う。そう。なんか若干。お。お、これはもうブリかな？え？え？ね。うん。贅沢に使ってるね、これお作りね。でもまだ尻尾 の半分ぐらいのところです。あ、そうなの。これそうなそうなえ、これ何？それは焼き霜です。焼き霜。なんかブリとかのちょっとシャキシャキした食感ではなくて、はい、なんかこう本当に口の中で溶けていくような感じです。でもそう、そこまでの油が乗ってるわけではないのに、ちゃんと油の甘みもあってすごく美味しいです。おあ、どうぞ。はいはい。じゃあよいしょ。やっぱ揺れてるな。はい、すみません。おかゆれ。はい。え、マジで。はい。ふわふわ。何これ。ふわふわ。ありがとうございます。ふわふわ、うん、柔らかい。こんなんなんて、ね、甘い甘い。油乗ってます。あ、すごい。本当のサワラほどは乗ってないけど。次は何系ですか。いや、もう一品ぐらい冷たいのあってもいいかなと思ったりもして。お子様ランチ。え、それなんですか、かけてるの。おしゃれや。スープ的な。スープ的な感じで、どうぞ。すごい。いただきます。ああ、まあ、経験も。すごいな。これを美味しく食べるコツは、スープとこのパスタを多めに口に含んでると同時にこれを食べたらいいわ。最初にこの生の刺身食うと醤油とか濃い味が欲しくなるんだけど、その後にスープとかこのパスタでこう口で中に混ぜるとすごくベストマッチ。いや、サックスないよ、サックスない。いやいや、別に吹こうとしてるわけじゃないですよ。え？え？新しいですね、なんやな。
はい、ありがとうございます。このソースなんだろう。それを当ててほしいらしい。当ててほしい、はい、なんか何が入ってるか、何が入ってるか、はい、え、じゃあ、じゃあいただきますね。オニオン、オニオン、ピコン、ごめん、オニオン、で、ホタテ、うん、当てましょう。トマト、あと1個、僕もその1個が分からなくて、タミ君に教えてもらいました。豚肉、あ、美味しいです。え、鶏肉、違います。牛筋、違う。豚肉は豚肉なんです。え、でもなんか油感、トントロ、正解。お、やったー、なるほどね、トントロらしい。へえー、そんな組み合わせね。え、魚に、これはあの豚で取ったスープ、スープっていうか、まあ豚の本やな。今回なんか豚コラボですね。豚コラボです。あの、モッサンであの海と山のという。ああ。これ、これぞ海と、ね、陸の食材が一つになって。なんかね、冬に食べたいよね、こういうあったかいやつが。文句ですか。え、違う。夏でもスープは飲むでしょ。俺下手くそやな、今日疲れてんのかな。そう、今日疲れがすごい、全然に出てます。じゃあ、いただきます。サワラ料理の中で唯一あの表現してこなかった食感、しっとり。おー、確かにスープ系は、うん、スープに浸ってるからすごいしっとりしてて、また違う味で楽しめます。はい、使ってたね。火通してるだけ。これすごいわ。これね、食材の融合のバランスの面白さも当然あるんやけど、それ以上にサゴシ、サゴシっていうかサワラのさっぱりとした サワラの部分をわざと薄味にしておくことで、ベーコンのすごいちょっときつめの塩味を それぞれがこうお互いを補って一つの料理として完成してて、すごく美味しいです。ありがとうございます。真面目か。全然面白くないじゃないですか。え、何にも言わずに食べた。あれ、もう食べたんですか。私食べちゃった。コメント。誰にも何にも言わないで会話の流れで食べちゃった。せめて美味しいって言って、ちっちゃい声で美味しいとか言いながら食べちゃった。ごめんごめん。最後クリームリゾット食べたいという話。なら、あら、食べれる。食べれます。おいしい。あー、神くん、この上にトリュフかけてるやん。黒胡椒です。
ちょっとモスさん、痩せてちょっと違いがわからない。しょぼくなって申し訳ない。シーンと。おー、これね。俺が食べてね。いただきます。これ、サゴシ入ってるの？入ってます、これ入ってる？ゴロゴロ入ってる。すっげえ、これこれもやばいな。あのね、おすすめの食べ方言います。はい。あの、このあったかいリゾット、サゴシのたっぷり入ったリゾットはと、この冷たい卵を一口で食べてみてください。誰ができるの？これは何倍でもいけるぞ。お腹いっぱいって言ってた。食べよう。お腹いっぱいって言ってた。はい。じゃあ今日はお疲れ様でした。お疲れ様でした。まあ、けいこちゃんは今日釣りには来てないけど、はい、まあ、けいこちゃんちょっとお仕事で今日釣りは行けなかったけど、まあ、ご飯最後の方来れて。はい、めっちゃ美味しかったです。久しぶりに。なんかね、今日ね、振り返ればね、まあ、ガンちゃんが、まあ、今日で最後の日ですっていう、はい、まあ、ちょっと一つ悲しい出来事はあるけど、はい、今日もひどいですよ。あの高い、あの10万もせんかな、なんか8万か9万かする、その高い竿の先端がまず折れたし、はい、で初めて俺たちがブリ釣った時に、あの、まあ、すくったタモ、はい、青いタモのカチャってするところが完全に壊れてしまって、さよならしたし、で、今日、実は、あの、朝ね、出発するときに、あの、ガンちゃんが、会社の鍵を持ったままマリーナ来ちゃって、1個しかない会社の鍵を。そう、ほんで慌てて、ガンちゃん会社戻ったけど、当然みんな、あの、事務所に入れず、待ってましたっていう事件があって、でまたガンちゃんマリーナ来て、俺らはまあお昼ぐらいまで待って、そっから出港して釣りに行って、まあ釣りの内容はね、まあ、大きめのサゴシ2匹釣れたから、まあ食べ物としてはいけたからよかったけど、まあ、帰ってからね、でまた会社戻って、ガンちゃんチャリで行きますと、そのまま帰るから、そしたらガンちゃんから連絡があって、チャリパクられました。つらい。買って4ヶ月の自転車が。ほんまや。最近やん。こっち来てからやんな。はい。こんなさ、こんなひどいことばっか起こる日ってある？まあ、明日出て起きたら。そう、明日になったらもう。チェットしてる。とね、家の前に乗り捨てられてるかもしれない。そんな奇跡あります？それ怖いですけどね。家バレてますやん。じゃあそんな感じで、はい、今日も最近まみちゃんも絶好調ですね、はい、いや本当に素晴らしかったです。今日もありがとうございました。あやくさんまたリベンジ、はい、ぜひ本当にぜひ、もうこれすぎお願いします。もうあやこさんがでっかい魚釣り上げたってなった瞬間に、もう俺が船の奥底にサックス忍ばしておいて、パパパパーン、タモタモ。やることもっとある。そんな感じで、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。ガンちゃん、ありがとう。ありがとう。ガンちゃんも本当にお疲れ様でした。お疲れ様でした。また呼んでくださいね。いや、呼んだら引くやろ。ちょっと待って、全然行きますよ。ほんまに？はい、まあ、呼ぶ。はい、ということで、はい、はい、じゃあ、今日は終了です。はい、はい、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございます。おすすめ動画はこちらです。チャンネル登録よろしくお願いします。おだよー。